あなたが私のマスターか。召喚に従い参上した。これより我が剣はあなたと共にあり、あなたの運命は私と共にある。ここに契約は完了した。その時は私が死ぬだけでしょう。シローが傷つくことではなかった。繰り返しますが、今後あのような行動はしないように。マスターであるあなたが私をかばう必要はありませんし、そんな理由もないでしょう。ですから、そんな人間がいるとしたら、その人物の内面はどこか欠落しています。その欠落を抱えたまま進んでは、待っているのは悲劇だけです。あなたが戦わないというのならいい。セイバー、シロンはサーバントを侮っているわけじゃない。そのあたりを誤解しちゃうと話が進まないから口を挟ませてもらうけど、だから無茶でも戦う。勝てないって分かっていながら勝とうとする。その結果が自分の死でも構わない。なぜならあんたの中では、どうしてか知らないけど、自分より他人の方が大切だからよ。
その固くなさは実にあなたらしい。今さら答えるまでもないでしょう。私はあなたの剣です。私以外の誰があなたの力になるのですか、シロ。デートってのはね、要するに合い引きのことなの。シロは遊びに行くって言うけど、つまるところ男の子が好きな女の子にアピールするチャンスってわけ。敵は聖杯の入手です。それが叶おうとも、私はアルトリアに戻ることはないでしょう。私の望みは初めから一つだけ。剣を手にした時からこの誓いは永遠に変わらないのですから。シロならかかってくれる。それを手に取る前にきちんと考えた方がいい。いいえ、多くの人が笑っていました。それはきっと間違いではないと思います。
私は選定役だと言っただろう。ふさわしい人間がいるのならば喜んで聖杯は譲る。そのためにまずはお前の言葉を聞きたいのだ、エミヤ・シロ。私は愚かだった。聖杯が私を汚すものならばいらない。私が欲しかったものはもう全て揃っていたのだから。セイバー！
レッツゴー！カリバー。最後に一つだけ伝えないと。ああ、どんな？シロ、あなたを愛している。本当にお前らしい。
それは難しいな。そもそも君たちの時間は絶望的なまでにずれている。普通にやったらまず出会えない。実現するには、まあなんていうか、二つの奇跡が必要だ。一方が待ち続けて、一方が追い続ける。それもありえないと確信しながら、ひどく長い時間耐え抜かないといけない。それほら、言いにくいけど、望むべきではない夢物語だろ。ああ、勘違いはしないようにね。王の責任を捨てろって話じゃない。そもそも君は骨の髄まで王様だ。そんな君から誇りを取ったら何も残らない。君はそのままでいいんだよ。僕が言っているのは正当な褒美の話だ。小娘一人が幸せに生きる権利、それぐらいの働きはしていると思うんだが。本当にいいことなのかはまた別の話だ。アルトリア、時代も人も変わっている。あの頃のままなのは君だけだ。夢は夢のままの方が美しい。君はこのまま死んだように眠っている方が楽でいい。それでも
お帰りなさい。